197マスタングのスタビリンクなんですけど、今回イオンの修理っていうことで、今回は純正のこれね、交換したんですけど、もともとついてたやつこれで、車外のスタビリンクで、別に車外がダメっていうわけじゃないんですけど、ここ、グリスニップルつける穴が開いてるんですね。でもこれ、ついてないし、ここからグリス漏れてるし、お客さんはお店にイオンの修理で持ち込んだみたいですけど、最終的にはアメ車はこういうもんですって言われて返されちゃったみたいで、そんなわけねえだろっていう話ですね。